新藤さんからちょっと借りて。音がいい。いいなこれ。またこれちょっと欲しくなっちゃうじゃんこれ。ね。ちょっといいっすわ。そういう人みたいな。今日からエロ中。エロ中、もうこれダメだもう。所持者の人。犯された。引っ掛けるタイプですか。AKみたいな。やばい。銃に愛される男のエロ銃テクが。セーフティーここなんで、ここなんですよ、セーフティー。あー、セーフになってます。はい、いいな、いい音だよな、本当にたまらねえよ、もう本当に。うわー、すげえ、全然狙える。一応上で倍率変えられますよ。あー、はいはい。いやー、すげえ。これはもう、アッキーさんのもうあれじゃないですか、タイプにもうガチハマりじゃないですか、これ。すげえ。ちなみになんですけど、ポイズって色変わるんです。え、何それ、超面白いじゃん。色変わるの？ピンク色なんだ。赤と青と緑ですかね。あー、アッキーさん残念、ピンクなかったっすね。あー、そうだね。そうだね。あと的が JK に変わるなんかボタンみたいなそれ欲しかったな丸にお願いしようだいたい 50m ぐらいは飛ぶ感じですね。そうですね、 50m は軽くいくと思います。軽くいく、はい、箱出しですけど。すげーなおー、うわー、これでフルオートは反則でしょちょっと次借りてそれでやってみればいいかな。全然いいですよ。あだす、ありがとうございます。あ、いいですか、ちょっとちょっといじっていいですか。引っ掛ける感じですね。引っ掛ける感じ、はい、あ、そうだ、今多分フルオートになってると思います。フルオート、はい、どこで入るの。ここ今 A っていうのが固定てると思うんですけど、あ、今ね、あ、もちろん、うん、ここで A になったフルオートで、あ、セミですね。なるほど。今色が普通になってますから。普通ですね、ピンクじゃないですねここで倍率変えられますので。倍率変えて、はい、これもう打てば大丈夫です。一発目は出てこないと思いますけど、これ引くとなんかいいんですか。いや、あの、気分雰囲気作りですかね。やばいっすね、やばい、超楽しい。これ多分一発目は出てこないです。あ、できた。結構でも流されるんだ。わぁ、超楽しいこれ。いい、超楽しいこれ。フルオートで。フルオート、いいっすか。反則ですねこれはもうちょっと倍率上げてみるともっと狙いやすい。例えばまあ8倍とか。8倍、あ、倍率が一気に。おお、すげえ。もうこれなんか伝えられないのが悲しいですね、このこの のぞきが超楽しいこれ。あと使ってください。でもこれあれですね、やっぱ腕筋結構使います。そう、これスタンディング厳しいね。スタンディングが厳しいですね。一回スタンディングですって言ってくれると。でも普通にやるんですよ。うわー、たぶれる、結構ぶれますね。ありがとうございます。これ以上いじくると買っちゃう、買う流れになってしまう。まあ、お楽しみいただければよかったですけど。いや、ちょっと、あげまさん、これ超欲しいね。欲しい。全然準備が整ってねえんだけど。あ、上引っかかってる。そう、そうなんだ。いやー、わー、割れてきた。やばい、これ
うわあると思ってるの超かっけえ借りてきたんだけどそれは人に向けて打っちゃいけないやつですよこれすげえ押せんだよこれ弾がそれスノールちょっと準備が。やっぱあれなんか建物の上から狙うのがっぽくないですか。いやそうだね。はい、入ってきました。あ、行った。わ。やべ、来てる。あ。来た。ははは。なんだ。俺いつも2丁でやってます。こちらの現場、ガッツオークの2階のみ侵入禁止となっています。ガッツオークの2階のみ侵入禁止です。あのヒットされた方はキャッツオークの2階に上がっていただいて感染していただいて構いません。ですが感染する際ゴーグルを外す行為、こちらの方で検査を受けます。いやー本当にもう、並びに無線指示、あるいはヤジを飛ばすので、どうしようもなく変態ですね。かっこいいっすね。ユーモン2丁、2丁で。やべやべ
やべやべ、ここやべ、やべやべやべ。東京丸井の2階。この裏の建物です。ああ。いやか。この感じになってるね。ちょっといいな。佐藤さん、そっち行きます。2人いるから。3番の向こう。やべやべやべ、7番バイヤーだ。おぉ、よし、やばいね、ここやばい、確かに狙われちゃう。ちょっと回りますか、やばいかな、回りましょう。危ないで弾通るんだ。確かに。こっから。